どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、Tポイントの話をねさせていただきたいなと思うんですけども、皆さん Tポイントってポイント貯めておりますかね。Tポイントをね、まあお得に使う方法ということで、まあ結構ね知ってる方多いと思うんですけども、Tポイントをね、ドラッグストアの、ウェルシアで、利用するとですね、毎月20日限定にはなってしまうんですけども、 1.5 倍分のね、利用がまあTポイントで支払うとできるんですよね。まあ、今回こちらについてね、解説していきたいなと思うのと、Tポイントのねこのウェルシアの話だけだとですね、ちょっとねすごい短い動画になっちゃうんで、一緒にね、Tポイントを ANA マイルにね交換する、ポイントルートをね、紹介していきたいなと思います。ドラッグストアウェルシアなんですけども、残念ながらね、まあ、全国に、まあ、1650店舗ぐらいあるんですけども、西日本の方にね結構少ないんですよね。ですのでまあちょっとね東日本のね寄りの方限定にはなってしまうんですけども、まあ、ウェルシアっていうね、ドラッグストアで、毎月20日限定で T ポイント払いにすると1.5 倍分のね商品が買えてしまうっていうね、まあ言ってしまえばかなりお得な利用方法なんですよね。まあ実際にまあどんなもんかっていうと、まあ T ポイントがまあ仮に4000ポイントあればまあ6000円分利用できますし、まあ1万円分ポイントがあればまあ1万5000円分ねまあ購入できてしまうっていうね、いやこれすごいですよね。うん、っていうので、まあ、ポイントサイトね、まあ、私みたいに、まあ、ANA マイルにね、まあ、ポイントを交換してるっていう方もいれば、T ポイントね、狙ってポイントをね、獲得してるっていう方もね、まあ、もちろんポイントサイト運用されてる方ね、そういう方もいるんですよね。うん。だってこれ、言ってしまえば、すごい、お得じゃないですか。1万円分のポイントで1万5000円分のね、買い物ができてしまうっていうのはね。で、ドラッグストア、ウェルシアに、じゃあどんなもん売ってるのかっていう感じしますよね。で普通ドラッグストアって薬ですよね。まあそういうお店なんですけども、ドラッグストアウェルシアはですね、まあいろんなもん売ってるんですよね。まあ言ってしまえばまあ私の近くのね、ウェルシアの話になってしまうんですけども、薬とかだけじゃないんですよね。まあお酒も売ってれば、お米とかね、それ以外の、食料品もね売ってますし、まあジュースとかねソフトドリンクももちろん売ってますし、なんていうんですか、今そういうお店多いですよね。いろんなもの取り扱ってるようなお店っていう感じで、本当にドラッグストアだけど結構幅広いね商品が売ってるわけなんですよね。ですので、そこで、Tポイントでね、毎月20日でね購入することによってかなりねコストを抑えることができるということで、まあ、結構人気なんですよね。でこのウェルシア自体もね、ウェルシアのこれウェルカツとか呼ばれてるんですけども、やっぱりこれ自体もね、結構有名で、まあ、いろんな人が知っているわけなんですよね。で、この動画見てる方も結構知ってる方多いと思うんですけども、まあ、ぜひね、ポイントサイトのポイントを、まあ、ANA マイルとかね、まあ、交換するって、まあ、私やってることなんですけども、日々の決済をね、まあ、抑えていきたいっていう方はね、まあ、お得って意味で、まあ、やっていきたいっていう方はね、ANA マイルだとね、まあ、基本的に旅行っていう感じになりますけども、日々の決済をね、どうにか下げていきたいっていう方はね、このポイントサイトの運用も、まあ、T ポイントでね、交換して、まあ、ウェルシアで、まあ、毎月20日で購入することによってね、まあ、1.5 倍分の買い物ができるわけですからね、まあ、コストとしては、まあ、だいぶ下がってきますよね。まあ、私も、ずっとやってこなかったんですけども、まあ、先日ね、初めて、T ポイントにね、ポイントを交換して、ウェルシアでね、ちょっと利用してみたんですけども、やっぱりね、ウェルシアは、もともとそんなにね、商品自体は、お店によって商品って値段違うじゃないですか。まあ、安い、スーパーもあれば、まあ、普通ぐらいのね、スーパーのお店もありますし、まあそれもドラッグストアもね、そうなんですよね。まあ薬とかそんなに変わるかどうかちょっと私そこまで見てないんですけども、まあ日用品っていう意味ではね、食料品とか日用品っていう意味では、まあそこまで安いお店ではないんですけども、でもね、これが、一応パーセンテージにすると 33% オフなんですけども、そのパーセンテージでね、買うとね、やはり他のお店からするとね、勝てないようなね、まあ値段になるわけなんですよね。Tポイントでね、まあ1万円分ぐらいだったかな、うん、購入したんですけども、やはりいいですね。やっぱりいいですね。うん、やっぱりTポイントの、まあ、利用額っていうのが目に見えてね、出ますんでレシートに。ってなるとやっぱりいいですね。うん、
ちょっとね、もし気になる方はね、本当に T ポイントに交換して、あの20日の日にウェルシア、まあハックとかもあのウェルシア系列なんで、あの大丈夫なんですけども、まあそこでね、あの20日に T ポイントで支払うだけで200ポイント以上だったかなの支払いで、この 1.5 倍っていう感じにね、換算になりますんで、ぜひね、気になる方はまあやってみてください。まあそんなに難しいことじゃないんでね、うん、まあ誰でもできると思います。まあ T ポイントね、ポイント交換と、まあ T ポイントね、どのカードに入れていくかっていうのでね、まああの物理カードじゃなくても大丈夫だと思いますけどもね、まあそれちょっとね、お店によって違うと思いますんで、まあそこはね、お店に確認しなきゃいけない部分でもありますけども、多分大丈夫なんじゃないかなと思います。まあ今回はね、ウェルシアの、T ポイントのね、ウェル活についてね、紹介させていただきましたけども、次にね、じゃあこの T ポイントを ANA マイルにね、交換する場合、まあどうやって、まあポイント交換していくかっていう感じですけども、T ポイントをね、あの、貯めてて、まあ ANA マイルに交換したいっていう方はね、もちろん多いと思うんですよね。まあっていうのも、この T ポイントっていうのが、まあすごい昔からあるじゃないですか。で、ほとんどの人が T ポイントって言うと分かりますよね。うん。あ、あれね、みたいな感じで結構分かりますよね。うん。まあこれがね、T ポイントの強さだなって本当に思います。T ポイントって言われて、この T ポイントが浮かばない人の方がね、逆に少ないんじゃないかなって思うぐらいね、T ポイントの知名度ってやっぱり高いんですよね。ですので、まあ今現時でね、まあ溜まってる方もね、まあ多いと思うんですよね。で、 T ポイントはですね、まあもともと半分だったんですよね。まあ1万円分の T ポイントがあると、まあ ANA 前にする場合半分、まあ 50% のね、交換率っていうことで、まああの頑張ってもまあ5000マイルにしかならなかったわけなんですよね。ですけども、ちょっと前にね、ルートができまして、まあこちらあのヤフーカードなんですけど、まあこちらね、 T ポイント右上に、上の方にね、 T ポイント表示出てると思うんですけども、まあこちら T ポイント、次に必要なクレジットカードがこちらですね、 JR キューポン、このクレジットカードがまあ必要っていう感じになります。でね、ここからなんですけども、まあ、JR キューポンにね、絶対交換しなきゃ、ANA マイルにねできないんですけども、ここからなんですけども、まあ、永久不滅ポイントに交換して、ここからね、ちょっと画像出しておきますけども、分かれるんですよね、ドットマネーに交換して東急ルートに乗せて ANA マイルってなると、まあ1万円分のポイントが6750マイルになるということなんで 67.5% まあ細かいですね。まあこういうルートになるんですよね。で、これがもう一つね、みずほ ANA マイレージカードっていう、みずほ銀行の、口座がないとね、ちょっと発行できないクレジットカードなんですけども、まあ以前にね、1回1.35% でね、ANA カードにする方法みたいな感じで、まあ紹介した時に一回登場したクレジットカードなんですけども、まあそれがないと、ちょっとね、還元率落ちてしまうんですよね。まあそのルート、T ポイント、JR キューポ、永久不滅ポイント、そのみずほ ANA マイレージクラブカードがあると、7000マイルに交換できるということで、まあ 70% でね、まあ交換できるっていうのが、まあ今のね、最大の、ルートっていう感じですね。まあこれはあくまでね、T ポイントから ANA マイルに交換するっていう方法ですので、まあこれがね、スタートが T ポイントだからまあ7000マイルになってしまうわけなんですけども、これがね、まあポイントサイドからだとまたね、75% なんで、まあこれは本当に T ポイントから ANA マイルに交換する方法っていう感じですね。まあでずっとね、T ポイント貯めてた方で、まあ ANA マイルにね、交換しようっていう感じの時にね、まあこのルートをね、まあ利用していただけたらなと思うんですけど、まあ基本的にポイントサイトで稼いだ場合は、ドットマネーに交換してもらって、ANA マイルにね、交換していただければね、75% で交換率維持できますんで、まあこのルートを利用するってことはないと思うんですけども、T ポイントをね、やはり使える場所が多いっていうことで、まあ使える場所が多いってことは、まあ貯める場所も多いわけなんですよね。っていうので、もしね、今溜まっている T ポイントをね、ANA マイルに交換したいなっていう時にね、ぜひね、まあ利用していただければなと思います。まあちょっとね、必要なクレジットカードが何枚あったりとかね、まあ複雑な部分があるんですけども、まあもしね、ANA マイルに交換したい場合は、まあこのルートを利用していただければなと思います。
いかがだったでしょうか。今回は、T ポイントをね、ウェルシアで利用するウェルカツと、T ポイントをね、ANA マイルで ANA マイルにね、交換するルートをね、紹介させていただきました。この動画役に立った方、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。